余った冷凍コロッケを揚げていきます。賞味期限がやばい。手が切れてんだけどね。はい、やり方はどっかで見たやつです。まず油、お前使ったやつよね、こし器でこしたやつですね、をビヨーン。ね、こし器とこし紙でやると綺麗になるのね。当たり前だけど、こう温めるんですけど、油をもうこの段階からこのコチコチのやつを入れちゃうと、なんかね、油ギッシュになるんじゃないかと思ったんですけどね、これがね、失敗せずにカラッと上がるんですよね。はい、ということで2個ね、常温からやっちゃうわけですね。音がし始めました。繰り返して、なんかね、真ん中が歯抜けみたいになっちゃいます。あ、こっちは大丈夫ですね。ちょっと早かったかな。でもいい感じになってまいりました。はい、できました。あげます。どうですか、なかなかの仕上がりじゃないですか。ちょっと逆光気味かな。はい、いいですね。まあ、これを食べるわけです。以上、できたコロッケをとね、うおおお、あら、カメラ見ながらだとうまく割れないね。おお、いい感じ。よいしょ、よいしょ。おお、曇った。どうすか。まあ、そうでしょう。いただきます。